令和4年4月から生殖補助医療の保険適用が開始されました。この制度は外国人も対象となっています。外国籍の人の生活保護が非常に増えていると感じる。もともと生活保護受給者は医療費負担がゼロであり、生殖補助医療の保険適用化により、生活保護受給者は体外受精が無料で受けられるようになった。生活保護受給の外国籍の若い方は、高額な体外受精のみを希望してくる傾向がある。外国人による保険証使い回しによる不正使用が非常に指摘されていました。日本で高額療養費制度を不正利用するケースがあるなどと指摘されています。外国人については、国民健康保険ではなく、民間の医療保険への加入を義務付けることとすべきと考えますが、それでは本編をご覧ください。令和4年4月から生殖補助医療の保険適用が開始されました。少子化対策の一環としての取り組みだと理解していますが、この制度は外国人も対象となっています。少子化対策であるならば、対象を日本人に限定すべきと考えますが、その点は一旦置きます。この点に関して、不妊治療、産婦人科、メディカルパーク湘南の田中院長が、今年の2月7日にブログを公表されました。資料1、その内容は資料1でございます。そこで書かれていますのは、外国籍の人の生活保護が非常に増えていると感じる。もともと生活保護受給者は医療費負担がゼロであり、生殖補助医療の保険適用化により、生活保護受給者は体外受精が無料で受けられるようになった。生活保護受給の外国籍の若い方は、タイミング療法や人工授精といった過程を飛ばして、最初から本来高額な体外受精のみを希望してくる傾向があるといったものです。この田中院長にお話を伺ったところ、こうした外国人の中には特に中国籍の方が多く、韓国籍、スリランカの方も比較的多いとのことでした。多くの日本人にとって不妊治療の道は長く険しく、身体的のみならず精神的にも金銭的にも大きな負担がかかるものです。費用面では、体外受精はトータルで30万円から70万円かかると言われており、保険適用で3割負担になっても自己負担は9万円から21万円かかるということになります。こうした点も踏まえて、多くの日本人はタイミング療法や人工授精から治療を開始し、できることなら高額な費用がかかる体外受精を受ける前の段階で子を授かりたいと考え、何度も人工授精などにトライし、それでもダメならやむを得ず体外受精を決意するということになっています。そうした人々にとって、生活保護受給者が無料だからといって真っ先に体外受精に飛びつくという、外国人の方の実態は到底納得できないものと思われます。ただ、この点につきましては、厚労省の通知で、人工授精等の一般不妊治療が無効であった場合に初めて体外受精が保険治療の対象になるというふうにされておられますが、しかしこれについては、このブログの内容を読む限り、必ずしも徹底されていないものと理解しています。それが1番目の問題点でございます。2番目の問題点としましては、医療関係者の間では長年、外国人による保険証使い回しによる不正使用が非常に指摘されていました。また、資料2などによれば、2024年末段階で外国人の国保の滞納率、未納率は37% にも上り、日本人の滞納率約 6% の6倍以上にもなるという問題があります。さて、3つ目の問題点として、近年、重病を患った外国人がそれを隠して来日し、日本で高額療養費制度を不正利用するケースがあるなどと指摘されています。これが資料3でございます。この高額療養費制度の不正使用については、経営管理ビザを取得した中国人がこれを行うケースが多いとも言われています。こうした問題点を大きく分けて3つの問題点、これについて、その問題の根本は、そもそも外国人を医療保険制度の中でどのように位置づけるかというところにあると考えられます。平成24年の制度改正により、在留期間が3ヶ月を超える外国人は国民健康保険の加入を義務付けられることになりました。この制度そのものが昨今生じているさまざまな外国人医療問題の根本的な原因であると考えます。
そこで在留資格を取得しようとする外国人については、国民健康保険ではなく、民間の医療保険への加入を義務付けることとすべきと考えますが、これについてはご見解を伺います。厚生労働省大臣官房、熊木審議官。はい。外国人の、医療保険適用につきまして、特別、国民健康保険中心にお答え申し上げたいと思います。現在、国民健康保険におきまして、外国人の被保険者数は全体の 4.6% でございます。それに対しまして、医療費につきましては 1.5% が使われてございまして、また、高額療養費につきましては約 1.3% という状況でございます。他方で、医療目的の外国人の方が入国の目的を偽って在留資格を取得し、日本の医療保険制度に加入する場合があるということが仮にあるのであれば、それは国民健康保険制度への信頼性の確保という意味で大きな課題であるということだと思います。その上で、加入につきましては、この医療保険制度における根幹の問題でございます。この課題につきましては、国民健康保険におきまして、今、先生からもございましたが、国内に住所を有することを被保険者の要件としておりますので、そのため、住民基本台帳への登録がなされる在留期間が3ヶ月を超える外国人は原則として被保険者となりまして、この国民健康保険制度の助け合いの輪に入るということになります。これは社会連帯と相互扶助の理念に基づきまして、国籍のいかんを問わず等しく保障を及ぼすべきという我が国の医療保険制度の基本的な考え方に沿ったものでございます。申し上げましたように、加入の要件というのはこの制度における根本でございますので、そうしたことの中で、今、外国人の方が医療保険制度、あるいは高額療養費を多く利用しているという状況にはないということも踏まえまして、外国人のみ国民健康保険に加入させず、民間の医療保険への加入を義務付けるといった異なる取り扱いをすることについては、慎重な検討が必要であるというふうに考えてございます。北村春夫さん。医療保険、高額医療保険を利用することを目的とした、いわゆる医療目的の入国、これをあらかじめ見破って、それを在留許可しないというのは、実際上は極めて困難、そういった目的は隠して入ってきますから、これ、極めて困難であります。他方で、先ほど問題として挙げた、例えば一つ、保険料の未納、滞納という問題につきましては、例えば民間保険であれば、保険料未納であれば、これ、契約が失効します。国、厚労省、これは親方日の丸ですから、実際に必ず保険料を納めてもらうという、そういった制度施行でもって努力するのは極めて不適切なところです。民間であれば、企業がその存立をかけて、その制度の維持、適正な制度の維持に向けて努力するわけです。例えば、民間保険であれば、保険に加入する段階で、病歴などの告知をしていただいて、その上で、その後、保険加入後にそれが発覚した保険事故が起きれば、これは契約を解除することができる。告知義務違反による解除という制度が確立しています。あるいは、保険に入る前の段階ですでに病気にかかっていた。そういうケースは、責任開式前の発病ということで、これを免責の対象になる。つまり支払わなくてよいという、これ保険制度としては当たり前の運用を長年民間企業がその存立をかけて守ってきた制度であります。それに対して国はそういった制度を守る、保険本来の制度を守るという、そういう認識は全くありませんから、そういった、国民健康保険も本来の保険でございます。日本の国民健康保険は、例えば、生まれる前の親御さんが一生懸命保険料をかけ続ける。そしてお子さんが生まれる。長年にわたって日本人が維持してきた制度でございます。それは、やはり、親方日の丸こう言ったらもう恐縮ですけれども、絶対に倒産することがない厚労省がそれを適正化しようとしても、これはもう到底できないというふうにしか思えない。まして先ほど、どうも高額療養費、全体で言えば大したことないよということを数字でお示しになったようですけれども、それでは国民の納得は得られません。到底納得は得られない。
ここは先ほどから申し上げているような民間保険に任せる。そうすれば企業が存立をかけて適正な制度を確立しますから、そうすべきだというふうにお話しして、時間も参りましたので終わります。ありがとうございました。ご視聴いただきありがとうございます。ご意見、ご感想をコメント欄で教えてください。